選手たちに厳しく言いたいって言ったら、ね、で試合中にちゃんといろいろサポートしてあげた結果、できなくて厳しく言うんだったら分かるんですよ。約束ごとできてなかったりとか、チームとしてこう戦おうって言ってたのにそれができてないとか。まあ、僕もそういうので厳しく言うときありますしね。っていうか、そういうときは言わなきゃいけないし、じゃないと本気でちゃんと頑張ってる約束ごとチームの中での原則を守りながらやろうとしてる選手が、もう、へきへきとしちゃいますからね。ただ、チームの中で何も決めないでふわふわやらして、最後のところでも選手たちはね、頑張って点取ろうとするから、そういう選手と仲いっちゃったりとかして。で、チームとしての戦い方の秩序がない中で、ガードを上げてる相手の上から殴ってるみたいな。それでこじ上げられたらさ、すごいけどさ、まあそういう国じゃないじゃん。その時には何も、ね、そこで相手グーなんだからパー出そうよっていう、パーの出し方をさ、教えないでずっと見守ってて、グーで殴り勝ってくんないかな、みたいな。で、結局それでこじ開けられず、ね、もう選手たちが帰れないのが悪いという、そういう話になりますからね、森保さん。結局ね、だってワールドカップでもね、最後ベルギー相手守りきれなかった時に、ファイブバックにしようかずっと迷ってたけどできなくて、あれをピッチ上の選手たちが変えられるようになれば勝てたっていうふうに言ってましたから、うん、やべえやつですよね、普通に。いよいよ幕末感出てきて、そうっすね。だけどね、それこそね、薩長同盟とかが、にあの当時の幕末にとってのね、その戊辰戦争起きる きっかけになってるさ、薩長同盟みたいな。そう、倒幕の動きみたいなのはね、起きないでしょうしね。どうするんだろうね。答え一つじゃない、間違い探し、境 YouTuber の枠はみ出しアナリス、これも俺が最初失うもの内緒、非常の苦論から目指すは究極、捧げる角は今時期はたまた暴走金、誰かの決めた当たり前に燃やすぜ闘争心、汗超えるモチベで戦うよ、求む合理的修正のアラカルト、渾身の一手で定めに抗うぜ。